倉純一監督代行が来シーズンから監督として指揮を執ることになりました。自分を育ててもらったこのオリックスで監督が決まって大変光栄に思っています。福良監督代行は今年6月から成績不振で休養した森脇監督に代わってチームを指揮。球団ではチーム事情に詳しいことから監督に最も適していると判断したということです。オリックスは大幅な戦力補強をして臨んだ今シーズン、ここまで5位と低迷。新監督は巻き返しを誓っていました。本当にこんな悔しいシーズンを受けたことはないので、この悔しさを忘れないように来年は絶対優勝するという気持ちでやっていきたいと思います。